止まらないそのゲップ。もしかすると無意識の癖が原因かもしれません。実はゲップには2種類あります。胃から上がってくるものと、食道で空気を吸い込みすぐに吐き出すものです。後者はストレスなどが原因の行動パターンと言われています。胃カメラで異常がなくても辛い症状が続くのはこのためかもしれません。この食道由来のゲップには腹式呼吸が効果的です。まず背筋を伸ばしリラックスしてください。片手をお腹に当てます。次に鼻から息を吸い、お腹が膨らむのを感じましょう。そして口からゆっくりと吸う時より長く息を吐き切ります。この呼吸法を1日5分続けてみてください。ゲップが出そうな時に意識して行うことで不快な症状の悪循環を断ち切る助けになります。